けにのみ立ち上がったのだ。この空城城太郎はいわゆる不良のレッテルを貼られている。喧嘩の相手を必要以上にぶちのめし、未だ病院から出てこれねえ奴もいる。威張るだけで脳なしなんだ。気合を入れてやった教師はもう二度と学校へ来ねえ。料金以下の甘エビロールするレストランには代金を払わねえなんてのはしょっちゅうだが、こんな俺にも吐き気のする悪はわかる。悪とはてめえ自身のためだけに弱者を利用し踏みつける奴のことだ。アステや女を貴様がやったのはそれだ。ああおめえのさあ、パズシは被害者自身にも法律にも見えねえし、わからねえ。だから俺が裁く。悪、それは違うな。悪とはまこと、正義とは中途のこと、生き残った者のことだ。家庭は問題じゃない。負けた奴が悪なのだ。とどめくらえ、エメラルド。もうハンバーグ。それじゃあやっぱり。何？バカだ。エメラルドスプラッシュを弾き飛ばした。てめえのことじゃねえか。なんてパワーのスタンドだ。